Huh.
いらっしゃいませ。 うまいの。 ありがとうございました。 あんたが五郎さん？あんたがアッコちゃんが？ ひょっとして
芸能人やってことバレた？え？しもった。やっぱりこない変装しても分かる子には分かってしまうか。自分のハンサムが。あーええー、てええー、てサインやったらな。うちの考えすぎか。こないアホな人が。例の人やと？なんでもない。優しそうな人で安心したわ。ほな、早速やけど、そこらで茶でも飲みながら。お茶？そしたら、飯にしようか。うち、お寿司食べたい。寿司か。やっぱり女子大生ともなるとええもん食うてるんやな。そらそうやん。今時女の子とデートするんなら予算5万くらいないと話にならんわ。五郎さん、社会人ならそれくらい持っとるやろ。当たり前やないか。学生が見たこともないような豪勢な。ほんまに？五郎さん、よっしゃ、ほな。ほな、行こか。ちょっと、どないでっか、居酒屋。そんな急がんといて。ちょ、待ってよ。うわ、コロさん、お寿司好き？ああ、うちめっちゃ好きやね。海とイクラは絶対食べんね。ああ、何握りやしょう。ほな、1万くらいでお任せするわ。あ、ウニとイクラは絶対入れてない。よう、コロさん、飲まへんの？一応、仕事中やからな。今はやめとこ。それりゃ、大学生にしたら随分慣れとるようやけど。まあね、最近は毎日？なんや、ノルマ？そんなんあるはずないやん。いつも好きな時にやれるの。いやいや、バイトっちゅうことは、つまり誰かが依頼。聞いた話やと、女子大生に照れくらう男って。はぁ、誠さん、うちらほとんど男の人にご飯とかおごってもらうだけやし。誠さんも稼ぎよこせなんて言わへんよ。あ、ちゅうことは、あこちゃん、当たり前やん。ひょっとして五郎さん、ほんまは取材なんて嘘で、初めからいやらしいことが目当てやったとか。せやったら悪いけど、なんぼごってもろてもホテルとかついていかんで。ああ、ちゃうって。そういうつもりとちゃうねん。ただ俺はそういう噂を。ほんまに？まあそれが賢明やね。うちに何かあったら無事で済まへんから。あ、そ、はい、小肌。ああ、おいしそう。ほな、いただきます。お代はこちらになります。ありがとうございました。ごちそうさま。おう、さて、腹ごし。あ、今度はゲーセン。ゲーセンって、ゲームセン？最近のゲーセンはちゃうねん。かわい、ゲームセンターに抜い行ったらわかるわ。しゃ、ほな、行こか。うだよ。ほな、急がんといて。おお、ほんと。あ、 UFO キャッチャー。
なんやこれ。このボタンで中のクレーンを操作してな、ぬいぐるみを穴まで運んだらもらえるね。こんなんが1回100円やと？アホらしい。何言うてんのや。よそで売ってないからここで取らなあかん。っていうか、お金はうちが払うから。あ？誠さんのことを聞く。しゃあないな。取れたで。めっちゃ嬉しい。ま、ざっとこんなもんや。あ、それで巻きも。このようなところで立ち話す。ま、それも。ほな、次。ディスコ？あんだけ食った。実はさっき電話で VIP ルーム予約。いつの間に予約しとったんや。もう。うまく。はよ行こう。あないなもちょろいもんやったで。時間あったら店中のぬいぐるみ取って。なんや。ああ。お主。
しいよ。ああ。せや。何やって？言うても二人で来たってしゃあないやろが、こないなとこはもっと、そんな友達おらん。そうなんか、親と喧嘩して家出するような不良娘と仲良して止めてくれる子はめったにおらんし、とてもその子今のバイトで知り合うた子とかもおるけど、せやからみんな仕方なく牧村誠っちゅうやつは、そないな行き場のない子が夜の街で見よ。せやけど中には危ない客も。せやからそのような人に会った時はすぐに誠さんのポケルに連絡入れんねん。ああ、そういえばさっきもそのようなことを言うとったな。強いなんてもんやないって。筋肉もりもりで背もめっちゃ高いし、大抵の人はカッコ見ただけで謝って逃げる。ほう、あ、うち踊ってくる。なんやビップルマン、もうええんか。ディスコに来たらやっぱり踊らな損やろ。ウディおっそういうとこはまだも。ちょっとはっ、やっと見つけたで。自分の出入りしそうなとこ。何とぼけても無駄やで。この前の俺に散々怒らせた挙句、そろそろホテルに行くこりゃっちゅう時にごつい男よ。あんたが悪いんやろ。うち見たんやで、あんたが飲み物に睡眠薬混ぜてたの。そんな男についてくはずないや。なんや、今日はこの前の男はおらんのか。おらんのやったら読んでも。なんとでもいい。待ちや。ああ、なんやわれ。自分も。何勘違いしとるんや。俺はそない女のことなんて全然。なんや。ディスコ言うたら踊る場所の。今から俺が手本見せてやるさ。アホ抜かすのも大概にしとけや、このボケ。おう、いてもうたる。Yahoo! Have a silly
さすがい。ま、ざっとこんなもんね。今はたまたま俺がおっ。そうなの？誠さんが普段整体師やってはるの。ほんまか？そしたらそこ行ったら本人に会えるやか。多分な。あこちゃん、今日は大きな、ほんまに助かったわ。ほな。あ、うちが言うたってことを内緒に。わかってるわ。そらそうやん。そら、さすがに褒めすぎとちゃうか。女にやさ。そんなん絶対ないって。男に騙されて、ひどい目合わされて、自殺寸前のところを救ってもらったって子もおったし。あないええ人疑ったら、罰当たるわ。ふん。でもただ一つだけ頼まれ、うん、もしお客さんの中でコウモリの入れ墨をした男の、コウモリの入れ墨をした、うちも詳しくは知らへんけど、誠さんずっとその人、誠さんから何か頼まれることなんてそれくらいしかないか。なるほど。そういう女を使って男、あかん、そろそろ次の人と待って。次やと？まだ遊ぶんか？ほな、うちはたまにはうち気が向いた。Thank you.
ここやな。誰もおらんのかい。しゃあない。出直すか。こいつが牧村か。何が食ったんで。どなたですか。あれ、お客様ですか。おかしいな。すみません、誰かいらっしゃってますか。なんやこいつ、目が。もうドア開けっぱなしで出かけちゃったのかしら。俺は客よ、客よって。来てや。おい、ええから来てや。泥棒やったらとっくに逃げとるわ。落ち着けやな。どこにいたんですか。俺は今店に入ってきたとこや。いきなりあんたがすごい勢いで突進してきたもんやから避けきれんかったんや。ビビったのは俺の方やで。でも今日の予約はもう入っていないはずです。そうなんか。いや、実はもう体がバラバラになりそうなくらい辛くてな。そしたら知り合いにこの店の店長の話聞いてな。なんやゴッドハンドっちゅう噂らしいんやか。せやから飛んできたっちゅうわけなんやけど。おい、すみません、怖くて。すみません。ええんや。で、店長はおらんのか。今日は出かけて帰ってきません。すみません。なんで謝るんや。わかった、とにかく出直すわ。本当にすみません。泣くなや。どこがおつらいんですか。え？さっき体がバラバラになりそうって。治療されるなら早く予約された方が。え？ああ、それはもうええんや。ほなまだな。やっぱり。やっぱり。さよなら。ちゃう。
違う言うとんやろが。ああ、ほら、わかった。お姉ちゃんにやってもらおうかな。それなら納得してもらえるか。相当辛かったんじゃないですか。ああ。こんなに体を酷使されてるなんて。失礼ですが、お仕事は何をされてるんですか。仕事？俺は。俺はキャバレーのボーイや。そうなんですか。同業の方たくさんいらっしゃいますよ。やっぱり大変な。この前もグランドって有名なお店の人が来て、支配人がむちゃくちゃばかりするから毎日誰や言ったり。よく貧乏暇なしって言いますけど、私は忙しい方がいろんな。私お客さんからお客さんが普段どんな仕事をしてて、それで体がこんな風に凝ってるんだな。ほう。ほな、姉ちゃんの話聞かせてくれ。そうですね。アジオか。最近はテレビの方がええって思ってたけど、めえめえ。でも一方的に話を聞くより、こうしてお客さんと直接お話を。人と話すが好き言うんやったら、あんた。私がですか。さすが。あ、いやいや、ああいう店に来る男っちゅうのは誰かに自分の話がして。せやからホステスっちゅうのは何よりもまず聞き上手でなきゃあらん。そういうものなんですか。そんなもんや。それで姉ちゃんはいい線いっとると思うで。お仕事。うん。まあ上司がちょっと。そうなんでさ。店長に出会えて私本当に助かったんです。店長のお店だったから。ここの店長っての。店長ですか。なんや、その見た目はっちゅうの。だってあんなに優しい人他にいませんよ。そのなんや、暴力。暴力？確かに店長力は強いみたいですね。店長。いや。でもあんなに強く指圧してるのに。揉み返しが起こることが全然ないってすっごく評判なんですよ。ゴッドハンドつや。どうしてもお店に来られないって人のために、整体師としてもそうですけど。はあ。それに救われとにかく店長は全然怖くないですよ。人は見た目によらないってことで。私見たことないですけど。おいおい、
客さん。お客さん。なんや。寝てもおるんか。相当お疲れだだみたいですね。リンパも全然流れてなかったみたいですし、睡眠不足が続いていたんじゃないですか。ああ、そうかもしれんな。じゃあ、今度は仰向けになってもらえますか。ちょっと枕の準備しますね。ねえ、たく、何してんねや、俺は。あれ、店長？え？いやー、参った参った。財布忘れたまま飯食うてもうたわ。また忘れ物ですか、店長。おお、先日中か。いらっしゃい。おお、これはお邪魔やったかな。この方、店長をご指名でいらっしゃったんですよ。お仕事が大変みたいで、体中カチカチで、私が無理言って施術させてもらったんです。ですよね。ああ、そうや。ほう、そない体痛めつける仕事っちゅうも興味ありますな。あれ、店長、ハリーですか、それ。はあ、弟子に任せっきりやったら新規のお客さんに失礼やしな。オプションでハリー行っとこうか思てな。え、本当ですか。お客さんラッキーですよ。店長、常連さん以外ハリチエをやってくれないんです。店長のハリキューだったらお客さん残りも良くなるかもしれない。ん、あれ、何の音だろう。ああ、あかん。大事なもん忘れたわ。ちょ、お前、タバコ買うてこいや。私？春やるとき、わしはタバコで急に火つけるんは知っとるやろ。あ、早く買うてきて。でも、私だと時間かかりますよ。大丈夫や。それまでゆっくり、このお客はんのツボ、チェックせあかんからな。じゃあ、行ってきます。おう、気をつけてな。ふん。早よドス取ったらどうや、固めのあんちゃん。こういう状況も慣れっこっちゅうわけが。木村誠さんよ。どんな前、どこで聞いたんや。どこもかしこもあるかい。テレクラで引っ掛けた女つこうて派手なリサーチかましとりゃ名も売れるわ。ほう、いろいろ調べてきたようやな。なんや、ずいぶん余裕や。近江の鉄砲玉がなんか知らんが、またの店で気抜いとるようなど素人の殺し相手ならなおさら。ん？悪いことは言わん。このままおとなしゅう帰れば見逃してるで。ふん、引く気はないか。ならゴッドハンドの大サービスや。行くでー。Okay.
ただの鉄砲玉やと思っとったが、きっと味ちゃうな。何もや、お前。こっちのセリフや。なよ。邪魔すんで。やっぱりちんけなチンピラかい。ちゃんとお仲間呼んどったっちゅうわけか。なおか、お前の仲間とちゃうんか。なんやと。取り込み中すんまへな。あんたが店長のリー・ウェンハやな。牧村誠はどこや。リーやと。何言うてんねん。わしは牧村誠や。ああ。何しょうもない嘘ついとんねん。今までそれで乗り切ってきたんかもしれんが、うちらには通用せんで。何やと。せやったら。はい、店長、買ってきましたよ。え、店長。まこと、なんやと。おお、ええタイミングや。おかえり、牧村まことちゃん。お客さんですか。おい、さっさと連れてけや。逃げろ、まこと。邪魔すんな、おっさん。おら、おさっとすんな。何するの。おれ、さっさと連れてけ。くせえ、なんなんやこりゃ。おっと、兄ちゃん、どこ行く気や。ほんまに、あの子が牧村誠なんか。ああ、それがどないした。ちゅうかあれ、何もんやねん。あの女は俺の獲物や。お前らの勝手にされたら困んねや。そらこっちのセリフや、ボケ。前、あんたも死んどき。くれ。何やと。あんたしか頼れんのや。あよ、あよ、いかんかい。余計な邪魔しよって。距離が邪魔くさいけど、しゃあない。二人ともそのまま蒼天堀に流したら。覚悟できとんな、兄ちゃん。おう、やったれ。Yeah!
追いついたで。なんやわら。どこのヤクザか知らへんけど、こっちもその女渡すわけにはいかへんのや。くその説明後や。とにかくここを離れるで。な、何？静かにせ。あ、兄貴！くそ、どないなっとんねん。兄貴、大丈夫でっか？おい、女はまだ近くにおるはずや。すぐに探すで。応援呼ばんかい。はい。厄介なことになったで。ないから後ろにおれ。うん、わかった。後ろにおれ。こっちや。何なの？一体どうなって。おとなしくしとれ。また襲われるで。急にこんなことに。こっちへ。めっちゃな。覚悟せい。ずいぶん探したで。Thank you.
行くで。店長は無事なの？今は自分の身を心配せえや。こっちやで。おい、危ないから後ろにおれ。うん、分かった。こっちやで。おっさね、あっちや。どのやっちゃな。から後ろにおれ。うん、分かった。あなたは誰なんです？後でゆっくり説明したる。ちょ、待っとれ。こっちやで。おい、危ないから後ろにおれ。危ないから後ろにおれ。危ないから後ろにおれ。分かった。ねえ、ちょっとどこまで走るの？もうすぐ。喋ってると下噛んで。おい、危ないから後ろにおれ。ちょっとどこまで走るの？
今は黙っとれ。こっちへ。遠く行くで。おい。ほな行くで。もう行ったの？こっちや。そんな余裕ないわ。よし行くで。おい、危ないから後ろに乗れ。奴らを振り切れるはずや。手こずらせてくれたの。お前は。まことじゃ。先逃がしてもええで。その代わり、ここでお前を確実にぶっ殺す。それからゆっくりとマコトちゃん捕まえて連れて行かせてもらう。
お前ら何も言えや。なんであの女狙うとる。何やと。お前は何も分かっとる。とんだ間抜けや。お前は。おい、どういうことや。ここまで来たら大丈夫やろ。お前大丈夫か。おい、何を。心配すんな。やつも逃げた。すぐに会えるはずや。本当に。ああ、どうしてこんなことに。